これは間違いなくあなたが見た中で、最も強力な山鳥捕獲装置だ。1羽の山鳥が油断するとすぐに罠に落ちる。続けて2羽も次々と落ちていく。数秒後、4羽目も罠にかかる。隣の別の罠もすぐに山鳥を引き寄せ。警戒心のない鳥たちは一網打尽にされる。3つ目の装置が完成すると、貪欲な山鳥が次々と罠に落ちていく。さらに1羽のオウムも餌の美味しさに惹かれてやってくる。食べようとした瞬間、罠に落下。隣の鳩も近づき、道口で辺りを見回すが、結局餌の誘惑に勝てず罠に落ちる。これらの装置は簡単に作れるが非常に有効だ。最後の装置は特に効果抜群で、外の餌を食べ終えた山鳥たちは、中の餌を食べに進む。そして没頭している間に次の瞬間、すべて罠に捕らえられる。